ตำจิ้งกินเนี่ยNe bana müziği yollanıyor.そういう感じでそれなのに。ごめんどうせやらない。どうしました。我也懂啊呀，给吧。他说那就怪说。那俺那里这么多地，对呀，刚刚你们会不会？俺这没人来了是。我当然得。这是。给你吃。给你带他过来去。我不看。This one. やってしょうが、メモフリーチがやって。아우